渡航した国で滞在している国で新型コロナウイルスの変異種が見つかった場合、日本人の入国に関して書いてあります。こんにちは。人生に楽しい旅を、住明です。昨日ですが、日本政府が海外からの新規入国を停止するという報道が流れましたね。今回はそのことについてお話をさせていただきます。海外の日本人は日本に帰ってくることができるのか、そしてやるのであればしっかりとした対策をしていってほしい。そうすることによって長くならない期間、みんなが我慢することによって日本でのコロナウイルスの新規感染者が減少に進み、そういったシナリオになればいいなというところもあるので、どのような規制をしていくのか、どういった人たちが対象なのか、日本政府の発表をまとめましたので、ぜひご覧ください。このチャンネルでは海外のことや旅のこと、また最新情報をいろいろとお伝えしています。これからも皆様のお役に立つような情報を配信していきますので、ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。それでは早速記事を見ていきましょう。こちらは12月26日共同通信の記事になります。政府は26日、各国で広がっている新型コロナウイルス変異種の国内侵入を防ぐため、すべての国、地域からの外国人の新規入国を今月28日から来月1月末までの間、一時停止すると発表した。ということで、全世界の外国人の新規入国を今月の28日から来月の末まで停止するということになります。この文章からは、日本人は帰国することができるんだなということがわかります。それでは次、朝日新聞の記事、12月26日になります。全世界からの入国緩和を一時停止、一部のビジネス客継続という記事になります。新型コロナウイルスの変異種発見を受け、政府は26日、全世界を対象に取ってきた2つの出入国緩和政策を28日から一時停止すると発表した。停止期間は来年1月末までとするが、感染状況次第で延長する可能性もある。一方で、中国や韓国など11カ国地域を対象としたビジネス往来の仕組みは維持するということです。今は暫定的に1月の末までということになってますが、これが延長される可能性もあるようです。そして11カ国地域に関してはビジネス往来の仕組みを使った日本への入国は許可されるということでございます。それではですね、詳しくはどのような措置を取っていくのか、外務省のホームページで確認しましたので、こちら読まさせていただきます。貿易措置を確約できる受け入れ企業・団体がいることを条件として、すべての国や地域からの新規入国を許可しているところであるが、本年12月28日から令和3年1月末までの間、この仕組みによるすべての国、地域からの新規入国を拒否するということで、海外からの外国人たちの入国許可、こちらを一時的に停止するということです。要するに先ほど出てきた11カ国を除いては、他の国からは外国人は日本にはほとんど入ることができなくなるということになるかと思います。そして次は日本人の入国に関して書いてあります。日本在住の日本人及び在留資格保持者を対象に、すべての国や地域への短期出張から帰国したり再入国した際に、14日間待機緩和を認めているところであるが、本年12月28日から令和3年1月末までの間、この仕組みによるすべての国、地域からの帰国者、再入国者について14日間待機緩和を認めない。ということで、日本人が短期出張で海外に行った場合であったとしても、日本に入国する際には14日間の待機をすべての人がしなければならないということになるということです。それでは次、海外で変異ウイルスの感染が確認されている国から日本人が帰国する場合について書いてあります。変異ウイルスの感染が確認されたと政府当局が発表している国において、フランス、イタリア、アイルランド、アイスランド、オランダ、デンマーク、ベルギー、オーストラリア、イスラエル、これらの国から帰国する人たちについて、12月30日から来年の1月末までの間、それらの国を出国する前の72時間以内に検査を受けて、その検査証明書、要するに陰性証明書のことになると思いますが、そちらを日本入国の際に提出しなければならない。そして入国時にも再度検査を実施するということです。もし検査証明書を提出できない人に対しては、検疫所が確保する宿泊施設、こちらで14日間待機することを要請するということです。
ということですので、今後も渡航した国で、または滞在している国で新型コロナウイルスの変異種が見つかった場合、日本に帰国しようと思う際には、帰国前の72時間以内に新型コロナウイルスが陽性であるか陰性であるかの検査を受けて、陰性であったという証明書を持って日本に帰国をしなければならないということになると思います。ただ、先ほどお伝えした国の中にイギリスと南アフリカ共和国が入ってなかったと思います。これら2カ国に関しては特別な措置が取られています。そちらを読み上げます。イギリス及び南アフリカからの日本人帰国者に対して検査証明を提出した場合でも、先ほどの72時間以内のコロナ検査のことになります。こちらを提出した場合でも、検疫所が確保する宿泊施設、こちらでの3日間の待機が要請されます。その上で入国後3日目において改めて検査を行い、陰性と判定された方は入国時から14日間が経過するまでの間、引き続き自宅などでの待機が求められます。また、イギリスについては12月24日以降、南アフリカについては12月26日以降、当分の間、入国時に接触確認アプリをダウンロードして位置情報、そちらを記録しておくことを制約することを求められますということです。ですので、南アフリカやイギリスから帰ってきた人は特別に厳しい措置が取られているということになります。今回は日本政府が発表した海外からの外国人の日本への渡航禁止に関して、また日本人の日本への入国に関してお伝えさせていただきました。海外からの入国に関しては11の国を除いては全ての国において1月の末まで日本に入国ができなくなります。日本人に関しては入国することができるものの、コロナ変異種が確認された国から日本に入国する場合は、滞在している国を離れる72時間前までに新型コロナの検査を受ける必要があり、また日本に入国した時も再度検査が行われます。そしてもちろんではありますが、14日間の待機も求められるということになります。11カ国に関してはビジネス往来で入国できるということなんですが、そちらも一時的に止めた方がいいんじゃないかなというような思いはあるんですが、政治的なことも絡んでいてちょっと難しいのかなと思ったりもしました。今回は日本でこのような措置が取られたわけなんですが、他国でもこのような措置を取る国が出てくるんじゃないかと思いますので、今後の状況がどうなっていくか随時見ていこうと思います。いやー、本当コロナは大変ですが、早く少しでも自由に海外に行けたりするような、そういった日が来るといいですね。日本でもコロナの新規感染者数が増えてきてますので、皆さんも体調を維持して健康第一でお過ごしください。いつもいいねとコメントいただいてありがとうございます。これからも YouTube 頑張って投稿していきますので、よければぜひチャンネル登録よろしくお願いします。動画ご視聴ありがとうございました。